皆さん、こんにちは。高知県からやってまいりました海士町花神楽と申します。今ご紹介いただいたように、70年前の土佐の高知に阿波踊りに負けないような楽しい祭りを作ろうじゃないかということで、商工会議所のメンバー皆さんと共に、翻弄した人物の中の一人が私の祖父でございます。浜口八郎と言います。私は、孫の浜口美佐子と申します。よろしくお願いいたします。今年の夏、開催されますのは第70回目のよさこい鳴子踊りでございます。皆様ぜひ、土佐の高知へですね、足を運んで土佐よさこいの本場の、鳴子踊りをね、ぜひ見ていただきたいなと思います。そして私どもは料亭を母体とするチームでございます。料亭浜町と申しまして、ぜひ高知にお越しいただいた際には、料亭浜町の方にでもね、足を運んでいただいて、ランチもやっておりますし、土佐のお座敷遊びなんかも夜も楽しめます。ぜひ遊びにお越しくださいませ。よろしくお願いいたします。それでは踊らせていただきます。浜町花神楽、行くぜよ浜町。土佐の高知の春はやばしで、盆山かんざし春を見た。浜町におしゃれ。
ございました。皆さんご声援ありがとうございました。ありがとうございました。浜町裸風呂の皆さんのステージでした。